でもね、ここまで滑りが綺麗になるんだっていう気がしますよね。Representing the United States of America, Sasha Cohen. 女子シングルの銀メダリストです。アメリカサーシャ・コーエン。パレードに雨を降らさないで。いや一つ一つの技はすごいですね。体がね、やっぱり柔らかいですよね。で、その体の柔らかさも要するにそのストレッチをねもちろんやってるんでしょうけれども、そのバレエの練習に多分裏付けられた柔らかさだと思うんですよ。ですからポジションがねものすごくやっぱり綺麗ですよね。そうですね。やはり今の採点システム一つ一つの技にですね点がついてますので、この本当の採点システムの中で最大限に活かせる選手ですよね。そうですよね。やはりこういうスパイラルなんかでもやはり足を上げようとして本来のスパイラルでないポジションで足を上げてしまう選手も結構いますし、そういったことが基礎的なことがものすごくやっぱりしっかり身についている、よくわかりますよね。そうですね。それとやっぱりこれだけはつらつとしたね、なんか弾むような演技ってやっぱり見て楽しい